ご視聴ありがとうございます。これよりお送りいたします作品は、野村古道作、銭形平次捕物控えより、人形の誘惑。初出オール読み物、文藝春秋社、1935年、昭和10年2月号。それでは本文をどうぞ。第一章、新吉は目の前が真っ暗になるような心持ちでした。2年越し言い交わしたおこまが、おためごかしの切れ話を持ち出して、泣いて頼む新吉の未練さをあざけるように、ぷいっと材木置き場を離れて、宵闇の中に消え込んでしまったのです。父親が聞いてくれないから、据え遂げて沿う見込みはない。出世前のお前さんに苦労をさせるより、今のうちに切れた方がいいというのは、18や19の若い娘の分別というものでしょうか。父親の不祥事は今に始まったことじゃねえ。版木彫りの下職に何ほどの出世があろう。と詰め寄ると、おこまはただもう、父親の不祥事一点張りで、取り付く島もないような冷たい顔をして、これからは、あっても口を聞いておくれでない。つまらない噂を立てられると、お互いのためにもならないから。そんな念入りなことまで言って、美しい面影だけを残して、一陣の薫風のように立ち去ったのでした。新さん。不意に、後ろから声をかけたものがあります。黙って材木から顔を離して振り返ると、肩のあたりへ近々と、おこまのママ母のおせんが、連れ子の少し足りない定吉と一緒に心配そうに立っているのでした。濡れ手ぬぐいを持っているところを見ると、町内の銭湯へ行った帰り、夜遊びに出た愚かなせがれと一緒になったのでしょう。もう19になる定吉は、母親の後ろから顔を出して、大の男の泣くのを世にも不思議そうに眺めております。新さん、お前さんはかわいそうだね。聞いちゃ悪いと思ったけれど、出会い頭で逃げることも隠れることもできないんだもの、みんな聞いてしまったよ。あの子はね、あの通りの希少者だから、お前さんの気持ちも考えずにポンポン切れ話をするんだろう。新さん、お前さんの前だから言うんじゃないが、私は陰ながら随分骨を折ったつもりさ。なさず中の遠慮はあるにしても、あんまり勝手で見ていられないから。どんなことがあっても、新さんを捨てちゃ妙理が悪い。もう一度考え直すようにってね。おせんは、新吉の瀬名でもさすってやりたい様子でした。ふさごろうの後添え、おこまのためには、ママ母に相違ありませんが、本当によくできた人で、48にしては若々しい器量とともに、町内でも褒め物の女房だったのです。新吉は恐ろしい劇場に打ちひしがれて、口も聞けない様子でした。21にもなっているくせに、気の弱い生まれつきで、男前でも立派でなければ、親分手合いのふさごろうの娘と割りない仲になるような大した貫禄の人間ではなかったのです。新さん、短気を起こしちゃいけないよ。またそのうちにいい話があるかもしれない。私は大した力にもならないが、うちの罪滅ぼしもあることだから、できるだけのことはしてあげたい。せめて、この母親の半分も、おこまに真心があったら、と新吉は、また新しい涙を誘われました。おっか、ゲロよ。せがれの定吉は、二人の話に退屈して、ぐいぐいと母親の袖を引きます。
とにかくあんまりくよくよしない方がいいよ。今まで通り時々はうちへも遊びに来るんだね。明日の晩は節分でうちは三回があって浅草へ出かけるし、私は定吉と明神様へお参りに行くから、その間に来てよくおこまと話してみてはどう？おこまだって父親の言うことや持参次の婿のことばかり考えているわけでもあるまいから。え？持参次の婿？それは一体誰のことです？思いもよらぬ話に新吉は愕然とした様子でした。おこまが急に冷淡になって愛想づかしと言ってもいいほどつけつけものを言った原因が、ママ母のおせんの口からはっきり知られたような気がしたのでした。おっか、ゲロよ。定吉はぐんぐん母親の手を引きました。ジュークと言っても知恵の足りない子はかえって体の育ちがよく、13、15の町の少年たちと遊んでおりますが、体だけ見れば立派な一人前の若い衆で通る恰幅だったのです。第2章。新吉、諦めた方がいいぜ。親父も親父なら娘も娘だ。あんな犬畜生にも劣ったメスに未練を残すことがあるものか。あくる日の昼ごろ、新吉には義理の兄の岩松が煮えこぼれるほど腹を立てて帰ってきました。人を殺めて島流しにされたことのある人間ですから、どうせ物優しい男ではありませんが、30を越してめっきり物静かになった兄貴がこんなに腹を立てたのは、一緒に住んでいる新吉もあまり見たことがありません。兄さん、何をそんなに。新吉は言いかけて口をつぐみました。おこまを犬畜生にする岩松に反感らしいものを持たないではありませんが、そうかといってこの気の強い兄に盾をつくことは思いもよらなかったのです。おこまは角の酒屋の次男坊と一緒になるんだとよ。持参付きの婿だ。こちとらはそばへも寄りつけるこっちゃねえ。え、やっぱりあの辰之助と。ゆんべおせんの言ったことがひしひしと思い当たります。ぶち殺してもやりてえが、あの女にはおめえまだ未練があるだろうね。いえ兄さん、そうじゃねえ。俺の目は見通しだ。ゆんべからおめえろくに物も食わねえじゃねえか。あの親父のふさごろは4年前の明神様の大喧嘩の時、2、3ならず人を殺めている。老木があるし年も取っているからかえそうだと思って、若い俺が一人で罪を背負ってやったんだ。俺があの時ベラベラ申し上げてしまえや、今頃は三宅島の土になっている野郎だ。岩松の憤激はもっともでした。明神様の境内で土地のヤクザが大喧嘩を始めた時、年が若くて一本上司で報いられない苦労をするのを一番男らしい仕事と思い込んでいた岩松は、ふさごろうの分まで罪を背負い込んで三宅島へ流されたのは4年前の夏。上様ご不礼やら、勤め向きの神妙さやらで許されて江戸に帰ったのはつい半年ばかり前のことだったのです。俺が島から帰ってきてもろくに挨拶もしねえ、義理も知らねえ野郎だと思っていると、挨拶のできねえわけがあったんだ。なあ新吉、てめえもうすうす聞いているだろうが、あのふさごろの野郎は俺が島から帰ってくるのを煙たがって、御赦免の噂が立つと、ないない俺だけその御沙汰に漏れるようにお役人へ手を回して頼み込んだって言うじゃねえか。新吉は返答に困りました。ふさごろうが恩人の岩松が島から帰るのを邪魔したという噂はありましたが、おこまの父親だけにそんなことがあろうとは信じたくなかったのです。
ふさごろうの野郎、ぶち殺しても飽き足らねえ野郎だが、肌野良犬のように殺したんじゃ胸が収まらねえ。俺はこないだっからどうして思い知らせようか、そればかり考えているんだぜ。義理の兄ながら、人殺しの凶状持ちで、世間から白い目で見られている岩松。性根のいいことは、一緒に暮らしている新吉が、百も承知ですが、一旦思い立つと何をやり出すかわからない、恐ろしい劇場家でもあったのです。そこでな、新吉。俺は、大変なことを思いついたんだ。おこまとおめえが仲のいいうちは、俺はその気にもならなかったが、今となっちゃ止められる心配もあるめえ。大きな声じゃ言えねえが、ふさごろを苦しめるのは、自慢の娘のおこまをどうかするのが一番だ。兄さん、黙って聞け。兄さん、五条だからそんなことはよしてください。捨てられたのは、あっしの不甲斐なさで、おこまに少しも悪いことはありません。新吉は兄の腕にも膝にもすがり寄って、その無法な企てを止めたい心持ちでいっぱいでした。バカ野郎、そんな弱気だから女の子にまで舐められるんじゃねえか。俺のするのを黙って見ているがいい。今晩は、ふさごろうも女房のおせんも、あのバカ息子の定吉も留守だってじゃねえか。こんな俺が滅多にあるものか。兄さん、そればかりはどうか。ならねえよ。疑いがてめえにかかりそうだと思うなら、飛び離れた遠方へ行って、四つ目は本郷神田界隈に寄りつかねえ工夫をしろ。兄さん。新吉の言葉や思惑などは、耳にも入れてくれる岩松ではありません。まだ30を越したばかりですが、顔立ちも気性も、島の三年の苦役で、すっかり荒らされてきたのです。第三章。その晩、ふさごろうの娘、本郷小町と言われたおこまは、三組町の自分の家の流し鉢の前で殺されておりました。ふさごろうは評判の良くない男ですが、おこまは本郷切っての人気娘で、近いうちに町内の酒屋、越後屋の次男の辰之助が、持参付きで入り婿こするという評判が立っていただけに、この殺しはその晩のうちに町内中に聞こえてしまったのです。見つけたのはママ母のおせん。ちょうど節分の晩で、明神様へお参りして、夜店などを一めぐり見て、何心なく帰ってくると、流し鉢に持たれたまま、おこまはこと切れていたのです。前髪を焦がすような格好で座って、あたりは血の海。後ろへ回ってみると、鋭い切り出しが、左貝殻骨の下へ、まっすぐに突っ立っていたのでした。母のおせんと一緒に明神様から帰ってきた定吉は、血を見ると有頂天になって騒ぐのを、おせんはどんなに骨を折って押さえつけたことでしょう。そのうちに騒ぎを聞きつけて近所の衆が集まり、見回り同心の出役があって、町役人立ち会いの上、一通り検視が済んだ頃、主人のふさごろうは浅草から帰ってきました。定吉は女房の連れ子。ふさごろうにとっておこまは天にも地にもかけがえのない一粒種で、日頃の可愛がりようも並大抵でなかっただけ、その悲嘆は見る目も気の毒でした。畜生、下手人はあの半疑屋の新吉の野郎にちげえねえ。仇を取っておくんなさい。鬼のようなふさごろうがボロボロと涙をこぼして、立ち会いの役人の袖にすがる有様は、あまりの凄惨さに見る者の顔を背けさせました。気合わせた御用聞き、政子町の喜三郎は、すぐ新吉兄弟の家へ飛んで行きましたが、二人とも留守。半時ばかり待って、
四つ半ごろ、ふらりと帰ってきた新吉を、有無を言わせず低くって、ふさごろうの家の現場へ連れてきました。親分、どうしたと言うんで？しらばっくれな、新吉。てめえのしたことを見せてやるから。現場には、まだ同心も町役人もおりました。戸口に立ちふさがる人波をかき分けて入ると、中の血の海も、おこまの死体もそのまま。あ、とうとう。一目見ると新吉は真っ青になって、へたへたと座ってしまったのです。あろう、何がとうとうだ。ゆんべこの娘にこっぴどく振り飛ばされたって言うじゃねえか。おめえがやらなくて誰がこんなにむごたらしいことをするものか。よくその恨めしそうな顔を見ておけ。死んだおこまの肩を取って後ろへ引くと、血の気のうせた真っ白な顔は、ガックと上を仰いで、ちょうど新吉の顔とぴたりと合いました。牢のような透き通る娘の顔には、不思議なことに何の恨みも驚きもなく、幸福な思い出し笑いが浮かんでいそうで、かえってゾッとさせるものがありました。おこま！新吉は一歩近づきました。が、次の瞬間、恐ろしい劇場がこみ上げたように、火鉢越しに這い寄って、その真っ白な死に顔へ自分の顔を寄せようとするのです。ふざけたことをしやがる。てめえなんかになれなれしいことをされちゃ、おこまが浮かばれめえ。来やがれ。パッと縄尻を引くと、新吉は操り人形のように、よろよろっと立ち上がって、声もなくさめざめと泣き出すのでした。この切り出しはてめえのだろう。半疑やか掘り物してもなければ、使わねえ道具だ。絵に塔を巻いて、端っこに真という字が書いてある。おこまの背から抜いた血染めの切り出し。紛れもなくそれは新吉の仕事場から持ち出したものです。それを知らねえたあ痩せねえよ。とにかく番所へ来やがれ。旦那衆のお調べを願ってやる。政子町の喜三郎は巧妙に陶酔した心持ちでピシリと生尻を鳴らしました。まだ30代の売り出し盛り。つい巧妙を急ぎすぎる癖はありますが、この家業のものにしては、もののよく分かった男だったのです。第四章。親分、あれを聞きなすったかい？なんだ、八。おこまが殺されたって話。そうだってね、かえそうに。ふさごろは憎い男だが、おこまは気の毒さ。もっともあんなに綺麗じゃ、随分殺してやつも大勢あったろうが。取り物の名人で、江戸開府以来と言われた御用聞き、銭形平次は、古文の空っぱちこと、八五郎を迎えて、いつにもなくこうしんみりしました。それがあべこべなんで、親分。何があべこべだ？憎いな、おこまで。かえそうなのは不三五郎だ、という町内の評判ですぜ。はてねえ。おこまの尼は、二年越し言い交わした半疑屋の新吉を振り捨てて、越後屋の辰之助を持参金300両で婿にすることになったんで、新吉はカーッとなって仕事場から切り出しを持ってきて、やっつけたんだそうですよ。親父の不三五郎は、大病人同様、今日は枕も上がらねえ騒ぎだ。下手人は新吉と決まったのか？平次は静かに問いかけました。最初は知らぬ存ぜぬで頑張ったそうですよ。ゆんべは宵の口から四つ目まで、本所の友達のところで花合わせをやって遊んでいたというんで、政子町の喜三郎兄も持て余していました。その本所の友達のところを当たってみると、なるほどそれにちげえねえ。町人が7人、少し多すぎるぐれえだ。その上、新吉は日頃にねえ大はしゃぎで、
自腹を切って一升買って、みんなに振る舞って大騒ぎをやったんですぜ。帰ったのは四つ少し目。どんな手品を使ったっておこまを殺せるわけはねえ。ママ母のおせんは五つに出かけて、四つに帰った時はおこまは間違いもなく死んでいたんだ。俺が叱られているようだぜ、ハチ。カラッパチの木組みの面白さに平次もつい笑いました。それでも新吉が下死人だというなら、はばかりながら政子町の兄も焼きが回ったね。つまらねえことを言うな。今、売り出しの政子町が聞いて呆れら。暮れの商売じゃあるめえし。八五郎がいい心持ちに啖呵を切っている時でした。こんちは。銭形の兄はいなさるかい？あっしゃ。噂をすれば陰で、戸口へ来たのは政子町の売り出し、喜三郎が立っていたのでした。あ、しまった。八五郎は尻尾を巻いて逃げ出そうとしましたが、その時早く、おしずに案内された喜三郎は、にやりにやりと笑いながら入ってきたのです。狭い住まい、元より先刻の威勢のいい啖呵が、角口に立っていた喜三郎に聞こえなかったはずはありません。第五章。今までのいきさつは、八五郎兄から聞きなすったろう。証拠が山ほどあるし、おこまを殺すほど恨んでるのは、新吉のほかにはねえはずだが、困ったことに、おこまの殺された時刻は、酒と花合わせに夢中で、新吉や商用にも立たねえと分かっているんだ。深々と腕を組んだ平次を前に、喜三郎はこう語り進みました。それだけなら他の下手人を探せばいいわけだが、もう一つ困ったことがあるんだ。新吉が殺すはずはねえと分かって消そうとすると、実はおこまを殺したのはこの足でと新吉本人が言い出したんだ。へえ、それは面白いな。銭形平次の方はようやくほころびました。俺にはどうも面白いとは思えねえ。最初殺した覚えはねえと言ったが、本所の友達の家から一足も出ねえとわかると、殺したのは俺だと言い出しやがる。他におこまを殺す者はなし、こんな弱ったことはねえ。どう考えてもわからねえから、兄貴へ知恵を借りに来たんだが、どうしたものだろう。喜三郎は、若くて淡白でした。近頃江戸中を圧する平次の名声を妬む色もなく、同じ御用を承る身の恥を忍んでこう知恵を借りに来たのです。年の頃も平次と同年配、平次の抜群の男前に比べると少し頑固で不器用ですが、江戸っ子肌らしい、ものにこだわらぬ気性が人に親しませます。兄、ありがて。こっちからお礼を言うよ。実は俺にも少し歓迎があったんだが、縄張りがうるせえから黙っていたんだ。兄でもなきゃこんなことをあっさり相談に来ちゃうくれめえ。平次は両手をもみ合わせて喜んでおります。そうやれると俺も器量が良くなるが、実はここの入り口に立った時は穴へでも入りたかったよ。ハチの野郎がとんでもねえことを言いやがるからだ。気を悪くしねえでくれ。後でうんと油を取っておくから。平次の話を聞くと、ガラッパチは向こうの方でぴょいぴょいとお辞儀をしております。雑魚像がはみ出した狭い合わせ、曲げの刷毛先のかんだっこらしく左へ曲がっているのも間が抜けます。八兄に悪いことは少しもねえ。ところで兄、町内の若いのをしらみつぶしに調べたが、おこまと引っかかりのあるな新吉のほかには一人もねえ。泥棒にしては亡くなったものがねえし。喜三郎はもう洋談の方へ入っておりました。
おこまは入り口へ背を向けていたろうか、と兵士。いや、入り口の方へ顔を向けて刺された背中は、お勝手を向いていた。お勝手のとは？内から閉めて若木がかかっていたはずだ。おこまに気がつかねえように下手人は後ろへ回れねえわけだね。その通りだ。下手人はおこまのよく知っているものとまでは俺も見込みをつけた。喜三郎もこの時ばかりは得意そうでした。おこまが流し鉢の前へ来て座る前に入り込んで押し入れかどこかに隠れていたとしたら？そう、そこまでは。平次の疑いはもっともでした。これは決して考えられないことではありません。おこまの死体を見たとき、新吉は何て言ったろう？と平次。それはよくわかっているはずだ。死体を見ると新吉はいきなり、あ、とうとうと言ったように思う。それでたくさんだ。新吉は下手人じゃねえが誰かをかばっている。とにかく行ってみるとしようか。こうして平次はいよいよこの事件に乗り出す気になったのです。第六章、その日の夕刻、新吉の義兄の岩松は番所に呼び出されました。事件が重大と見たのか、与力笹野新三郎七役、政子町の喜三郎と銭形平次が腰縄を打たれた新吉を調べております。岩松、隠しちゃためにならねえよ。弟分だと思ってかばい立てをするとかえって不都合なことになるよ。釘を一本刺した上、いろいろと新吉とおこまの関係を問いただしました。新吉はそんな大それたことのできる人間じゃございません。岩松は一生懸命弟のために弁解しましたが、結局弟の上にかかる疑いは容易に荒れるものでないことを飲み込まされただけのことでした。岩松、気の毒だが新吉は免れようはねえ。自分でおこまを殺しましたと白状しているんだ。そんなことが親分。岩松は百方弁解しましたが、本所に四つ近くまでいたという新吉のアリバイを知らなかったので、この上は救う道も尽きてしまったと思ったのでしょう。帰れ、もういい。喜三郎に冷たく言われると思い定めた様子で最後の切り札を投げてしまいました。親分、聞いておくんなさい。できることなら隠し仰せようと思いましたが、弟の新吉がお仕置きになるのを見ちゃいられません。何を隠しましょう。おこまを殺したのはこの私で。なんだと？何遍でも申します、おこまを殺したのはこの岩松に相違ございません。おこまの父の房五郎は私に罪を背負わせて4年前島へ送らせた上、ご赦免になって江戸へ帰るのを邪魔し、一人でいい子になろうとしたほどの悪党でございます。ぶち殺すのはわけもないが、人思いに殺しちゃ苦しめようが足りないから、目の玉のように大事にしている房五郎の娘を殺してやりました。弟の仕事場から切り出しを持っていったのが大しくじりで、何にも知らない弟に罪をかぶせちゃ見ているわけにまいりません。弟がおこま殺しを白状したなら、それはこの兄をかばうためで、気の弱いあの野郎にしちゃ一大の大出来でございます。岩松の白状は予想外でした。いや、予想外であるべきはずですが、平次も喜三郎も笹野新三郎も少しも驚く色のなかったのは何としたことでしょう。嘘をつけ。へ。平次の声は辛辣に岩松の口を閉ざしました。おめえは
どうせ島帰りだから世間の人に白い目で見られるよりはと、弟の罪を背負っていくつもりだろう。とんでもない親分。これじゃあ聞くが、切り出しは弟の仕事場から持ち出してどんな具合にして持って行ったんだ？と平次、手ぬぐいに包んで海中へ入れていきました。岩松はスラスラと言ってのけます。その手ぬぐいの模様は白と浅木の染め分けで、真ん中に立ち花の模様があります。平次は思わずうなりました。それに違いないでしょう、親分。岩松は板書の隅に小さくなっている弟の新吉を顧みながら、なんとなく重荷でも下ろしたような顔をしております。その手ぬぐいはどこへやった？平次は追求の手を緩めません。血がついたのでどこかへ捨ててしまいました。ところでもう一つ聞くが、おめえが入った時、おこまはどこにどうしていたんだ？流し鉢に持たれておりました。声をかけたか？いえ、そんなことをしちゃ声を出されてしくじります。格子戸から飛び込むと障子を開けて、いきなり長火鉢に倒れているのを後ろからついてしまいました。格子を開けた時気がつかねえ様子だったのか？さだちゃんかい？と言いました。岩松の話は疑う余地のないほど安全しておりますが、平次は喜三郎と笹野新三郎を顧みて何やらうなずき合いました。岩松、おめえはとんでもねえ野郎だ。ええ、はい、すみません。おこまは入り口の方へ向いていたぞ。声をかけずに後ろからさせるわけはない。え、おめえのように物騒な人間が入っていきゃ、第一若え娘は声を立てる。近所はあの通り地形が、誰もおこまの声を聞いたものもねえ。平次の話は予想外なことばかりでした。それからおめえの手ぬぐい、立ち花の模様のある染め分けの手ぬぐいは、血も何にもつかずにおこまの殺された隣の部屋の押し入れに放り込んであったよ。これはどういうわけだ？新吉をかばい立てするのもいいが、嘘はもう少し器用につくものだ。平次の明察には一言の抗いようもありません。恐れ入りました。岩松はしたたか者らしい頭を垂れて、しばらく唇をかみます。それ見ろ。ところで本当のことを聞かせてもらおうじゃねえか。岩松、おめえはおこまを殺す気で弟の細工部屋から切り出しを持ち出し、立ち花の模様の手ぬぐいに包んでおこまの家の前まで行ったことは本当だろう。それからどうした？あまりによく知りすぎている平次の言葉に、岩松はあっけに取られてその顔を眺めておりましたが、思い直した様子でこう続け出しました。恐れ入りました。それに相違ございません。房五郎への恨み、弟の嘆き、おこまを殺して胸を荒らそうとあの格子まで開けましたが、障子一重というところでおこまに声をかけられ、急に気が変わったのでございます。一生島で朽ち果てるつもりなのが、たった三年で江戸へ帰ったのも何かの運。このまま安穏に暮らせるものを、つまらない恨みや行き張りで若い女一人を殺せば、今度は私も命がありません。恥ずかしいことですが、急に命が惜しくなって後を見ずに逃げ帰り、友達の家で夜更けまで飲んだようなわけでございます。翌日弟が縛られたと聞いて、私の不甲斐ないのに腹を立てて、新吉がやったのかしらと一応は思いましたが、この男は生まれつきの善人で、気の弱いことこの上なしですから、人を殺せるはずはありません。これには何か深い子細がございましょう。親分、旦那、どうぞ
もう一度調べ直して弟を許してやってくださいまし。岩松の言葉にはもう駆け引きも偽りもあろうとは思われません。それを聞いて一番驚いたのは隅の方にうずくまっていた縄付きの新吉でした。兄さん、ありがたい。兄さんのしたこととばかり思い込んで身に覚えのない罪を引き受けたが、兄さんが潔白と分かればもう心配することはない。親分、私は何にも存じません。あの晩兄の剣幕が恐ろしかったので私は臆病のようだが、兄に言われた通り本所へ逃げていって四つまでは家へ帰るまいと思ったのでございます。気の弱い新吉は自分の臆病さを責めながらもアリバイをこしらえずにはいられなかったのでしょう。後で兄に疑いがかかりそうなのを見て、急にお駒殺しが自分の仕業だと言い張ったのは、兄に対する自分の不甲斐なさの申し訳でもあったのです。平次も喜三郎も笹野新三郎も何にも言いませんでした。この様子では新吉はまだ許されるか許されないか見当もつかなかったのです。第七章。疑いは当然ママ母のおせんの方に向かいました。恐ろしく丁寧な家探しを繰り返しましたが、しかし何にも新しい証拠は出てきたわけではありません。おせんは思いのほか心がけのいい女だという証拠と、おせんの連れ子の定吉がバカのくせに妹分のお駒に化粧してミミズののたくったような手紙を書いて人の悪いお駒に翻弄されていたことが分かったぐらいのものでした。おかみさん、明神様へは定吉と一緒に行ったんだね。はい。番所に呼び出されたおせんは何の思い煩う様子もなく神妙に答えます。時刻は？これは喜三郎でした。うちを出たのが5つ頃、近いところですからブラブラ行って4つギリギリに帰ってまいりました。定吉と離れたことはなかったのか？と喜三郎。明神様へお参りをしてから定吉は境内にある見せ物が見たいと申しましたが、私は頭痛持ちであんなものを見ると眠られなくて困りますので、定吉だけを入れて私は一人外に待っておりました。時刻にしてどれほどだ？半時ともかかりません。見せ物は何だい？武田人形でございます。暮れからずっとかかっております。喜三郎はうなりました。定吉と半時でも離れていたとすれば、その間に三国町まで飛んできてお駒を殺してまた元の場所へ帰られないものでもないと思ったのでしょう。平次はおせんの顔と喜三郎の顔を当分に見比べておりましたが、政子町のすまねえが俺にちょいっと任せてはもらえねえか。少し聞いておきてえことがあるが。変なことを言い出します。いいとも。喜三郎は素直に身を引きました。おせんに関わる疑いが濃厚になると平次に任せてもう少し証拠固めをしておこうと思ったのでしょう。おかみさん、つかぬことを聞くようだが、いつもおめえさんとおこまとの間はどうだったろう？はい。正直に言ってもらいてえが。表向きは何にもございませんでしたが、やはりなさぬ中でお互いにつらいことも泣くこともございました。おせんの言葉は思いのほかでした。喧嘩をするようなこともあったろうな。お恥ずかしいことでございます。お駒が死ねば房五郎の跡取りは定吉ということになるだろうな。平次の問いはいよいよ突っ込んだものでした。そんなことになりましょうか。房五郎の心象はどんなものだろう？あの通りの都政で
何ほどのものもございません。スタゴローはおこまを丁寧を可愛がっていたそうだが、おかみさんはいい心持ちではなかったろうな。なんとかいい心持ちになろうと骨を折りました。みんな私が至らぬからで。おせんは涙ぐんでいる様子です。定吉とおこまと一緒にするような話はなかったろうな。と平氏。一つ違いで兄妹といっても赤の他人ですから、本人同士がその気なら一緒にして一生そばで暮らしたいと思いましたが、こればかりは親のままにもなりません。定吉はあの通りで。定吉はおこまのことをどう思っているだろう。それはもうおこまはきれいですし、定吉も年頃のことで。ここまで行くとおせんはあっと言葉を切りました。うっかりせがれの定吉、あのバカの定吉にあらぬ疑いが言ってはならぬと思ったのでしょう。それで？平次はそしらぬ顔で次を促しました。親分さん、定吉は私と一緒に出かけて私と一緒に帰っております。ほんの四半時ばかり見せ物の中へ入ったきり。わかったわかった、心配することはねえよ、おかみさん。平次はそう言ってこの調べを打ち切りました。第八章。銭形の兄、あのおかみさんを縛ったものだろうか。自分の家の方へ帰ってゆくおせんの後ろ姿を見送って政子町の喜三郎は言いました。いや、あのおかみさんはこの上もねえ善人だ。決して人を殺す女じゃねえ。平次は何やら考えております。だがおかみさんより他におこまを殺す者はねえことになるぜ。喜三郎はなかなか諦めません。襦袢二枚と薄綿入れを着ている人間を後ろからたった一月で殺せる女があるだろうか。と平次。おこまは声も立てず苦しみもせずに死んでいる。あれだけの技をするのは男でもよほど力のあるものだ。おせんのような華奢な人間では綿入れを通すだけでも難しい。ま、下手人はどうしてもあの家のものか、あの家へ自分の家のように出入りするものだ。喜三郎も屈してはいません。不三五郎か、出なければ定吉かということになる。定吉は武田人形の小屋の中にいた。おせんは嘘をつくはずはねえ。これで事件は旗と壁に突き当たってしまいました。とにかく明神様まで行ってみるとしよう。平次と喜三郎とガラッパチは立ち上がりました。事件が容易に目鼻がつきそうもないので、与力笹野新三郎は塔に八丁堀へ引き上げてしまったのです。こっから明神様の境内まで女の足で四半時足らずで行ってこられるかどうか一つ試してみるんだね。八五郎は夜空にケズネを出し駆け出しそうにしております。おせんが駆けたというのかい、ケズネを出して。と平次。へっ、まさに一言もねえ。無駄を言いながら明神様の境内に着いた時はもう日が落ちかけておりました。裏へ回ってその頃評判を放った武田人形の軌道を入ると、寒い自分でさすがに見物がちらりほらりといるだけ。人形の生けるがごとき死体が夕日を受けて不気味な生めかしさで人に迫るのでした。小屋を一回り。節分の晩はどうだった？平次は小屋の者らしいのを捕まえて聞くと、あの晩は峠でしたよ。よく減ったもので。そんなことを言って大して忙しそうもなく裏の方へ消えてしまいました。武田人形は小倉半眼テルテ姫十二段返し、分けてもテルテ姫の松葉いぶしが良い出来で、針につられたテルテ姫の
苦痛に歪む死体の悩ましさ。白いすねと赤いモッソにメラメラと絡みそうになる仕掛けの炎の凄まじさ。乱れ乱れた髪、青白いが妙に人を引きつける顔、乳の上で絞った荒縄など、極めて変態的ながら、例えようもない、塩ビなものだったのです。なるほど、これはいい出来だ。そんなことを言いながら、小屋の後ろの方、見物人のために作った、吉津張りの便所のそばまで行くと、平次は黙って突っ立ったまま、しばらくは動こうともしません。あれを押してくれ、ハチ。へえ。ガラッパチは少し灰加減に、吉津の下の方を押すと、そこだけは、くいと縁が切れて、手に従ってかなり大きい穴が開いていくのです。ここから人間が潜って出て、そっと得られないことはあるめ。平次の静かな言葉は、何もかも解決してしまいました。やはりあのバカか。と喜三郎。恐ろしい失望とも屈辱ともつかぬ感情が、三人の顔をこわばらせます。バカにうまうまと担がれたバカバカしさを、つくづく感じ入ったのでしょう。さあ、引っ返そう。無駄だ。平次は黙って、夕もやの中を眺めております。どうした銭形の。さっきは気がつかなかったが、定吉はもう生きちゃいめえ。え？とにかく行ってみよう。平次とガラッパチと喜三郎は、今度は何の遠慮もなく、夕方の町を駆け出しました。三組町について、宇佐五郎の家へ飛び込んだ時は、平次が予言したように何もかも終わっておりました。宇佐五郎が二階で寝ているうちに、女房のおせんは連れ子の定吉を殺して、自分も死んでいたのです。定吉はこの世で一番信頼する母親の手で、死ぬまで何にも知らずにいたことでしょう。二丁カミソリで後ろから喉を切られ、父親の海の中に突っ伏し、おせんはその上に崩れて、これも見事に障害していたのでした。宇佐五郎の驚き。いや、そんなことは書くまでもありません。八、相変わらず、絵解きを聞かしてもらいてえと言うんだろう。帰ってくると、熱いのを一本つけさして、平次はこんなことを言いました。へえ、さっきからうずうずしているんで。八五郎は前へ乗り出して、膝っこ像を隠します。なんでもねえよ。新吉、岩松の兄弟は、とんだしだしさ。だがあの二人はなんとなく、好きなところのある人間だよ。それよりも、惜しいのはおせんさ。おせんは？おこまは、宇佐五郎の娘だ。恐ろしく悪い女だ。あれほどの要望で、バカの定吉をおもちゃにしていたんだ。火遊びの、遊びが過ぎて殺されたのさ。おふくろを待たして見せ物へ入った定吉はあのテルテ姫を見るとムラムラとおこまを思い出したのさ。便所のそばから飛び出して帰ると岩松が帰ったばかりで戸口には手ぬぐいに包んだ切り出しが落ちている。それを拾って入って一旦押し入れへ放り込んだがおこまにからかわれて急に殺す気になったんだよ。根がバカだからたまらねえ。ゲラゲラ笑っているおこまの背後から、もろ手突きにズブリとやり、そのまんま見せ物へ帰って、線刻の穴から潜り込み、表から出て母親と一緒に帰ったんだ。おこまの死体を見て急にはしゃいだのはそのためだよ。しおれて見せるほどの知恵はないんだね。親分、見ていたようだね。それより、他に考えようがねえよ。あれはバカだが、バカのくせに恐ろしく悪賢いところがある。おせんが定吉を殺したのは？新吉でなく、岩松でなく、自分でないとすると、おこまを殺すのは定吉より他にねえ。
見せ物小屋の外で待っていてあんまり長かったことや、定吉の様子が変だったことを思い合わせて早くも感づいたのさ。番所から帰した時の顔色はなかったよ。あの時気がつくとよかったが。兵士の顔にはありありと後悔の色が動きます。帰って定吉に聞くと、定吉は母の前だからペラペラ喋ってしまったのさ。定吉の性質やおこまとの関係も知っているので、おせんは何もかも読み尽くして、バカな子をお仕置きにされるよりはと、女心の浅はかな親子心中をしたんだろう。バカと分かればお上にもお慈悲があったろうに、おせんはかわいそうなことをしたよ。平次は安全としました。この事件は後々までも平次の心持ちを暗くした様子ですが、その代わり新吉岩松という二人の友達ができたのをどんなに喜んだかわかりません。